ドル返しだダンダンダン決めろ一発バンバンバン心震える Let's get started 楽しんでまとって勝ち抜いて笑って心が弾むたまるエナジーこんなにも宇宙でどこまでも宇宙で未来のトランクスさんはこちらの世界へ修行しに来ているはず僕が教えてあげるよ僕はフュートランクスの友達さ友達だと？トランクスは大変なことに巻き込まれている彼は今監獄惑星にいるんだ監獄惑星？それをなぜ貴様が知っているんだ怖い顔しないでよ友達がピンチなんだ調べるのは当然だろう。監獄惑星は宇宙中の危険な囚人たちが集められた星だと言われている急がないとトランクスが危ないよトランクスのやつ世話焼かせやがって行くぞカカロットおうあのフューという男気になりますねええマイさんあなたにお願いがあるのです。でっけえ鎖だな。おい、この木はなんだ？あ、こいつは。悟空さん？見つけたぞ。そうか、おめえ、あっちの俺か。あっちの？やつの仲間か。何？ただここは完全に閉じた空間だし脱出はできねえぞなんだってそうだダメか何のことだ？フュー！さすがはサイヤ人。孫悟空同士、めっちゃくちゃ面白いサンプルが取れたよ。ふざけんな！君の考えは読めたよ。何？二人のカメハメハで。空間を破ろうとしたんだろダメダメ無理無理とっさに思いつくなんてさすがはタイムパトロールだけどさタイムパトロール俺はおめえたちとは別の次元の孫悟空だ時空を超え悪さをするやつを捕まえるのが仕事だうわおめえいいやつだったんかこの星に詳しいようだな当然だよ監獄惑星は僕が作った実験場だからね
強い戦士をいろんな時空から連れてきて戦ってもらうのさ。永遠にね。強い戦士か。赤い君、ここを調べるためにわざと僕に捕まったでしょう。私たちを騙したってことか。トランクスは本当にここにいるのか。トランクスは許しがたい存在だ。人間のくせに時間を自由に行き来するなんてね。だから罰を受けてもらったのさ。それに彼を連れてくれば君たちの餌にもなるからね。おめえ悪いやつなんだな。はずれ。悪いんじゃなくてとってもすごいやつなんだよね。トランクスはどこだ。探してごらんよ。おっと、たとえ再会できたとしても脱出するためには特別なドラゴンボールを7つ集めてもらわないとね。ドラゴンボール、これだ。1個持ってんか。やつが俺にくれたんだ。あと6つは他の囚人さんが持ってるよ。みんな強いからせいぜい取られないようにね。じゃあ実験開始。なんだこれは。どういうことだ。ドラゴンボールを出せ。何？ドラゴンボール？さて役者は揃ったね。宇宙一楽しい実験はいよいよ本番だ。君の出番はもう少し後だよ。悪のサイヤ人。フューが言ってた強いやつってどこにいんのかな。くだらんこと言ってないで貴様もトランクスの気を探れ。カカロット。あいつすっげえでけえ気だ。はい、危ねえからおめえはどっかに隠れてくれ。こいつサイヤ人か。こんなにも邪悪な気は初めてだ。なぜここに。トランクス、お前はカカロット。俺はこいつを倒す。わかりました。
様はクーラー、みんな気をつけた方がいいよ。フュー、あいつは悪のサイヤ人カンバー、その悪の木は触れた者の心を壊すからね。カンバは悪のサイヤ人だと？父さん、クーラは味方です。目的が一致しただけのこと。ゴールデンフリーザになって俺を超えたと言ったな。弟にできて兄の俺にできないことはない。この姿を見、あえて言うなら、ゴールデンクーラー。さあ、始めようか。元に戻ったんですね。ああ、トランクス、おめも無事だったか。はい、ご心配をおかけしました。気に入ったぜ、お前たち。俺と戦え。奴はカンバー、悪のサイヤ人だ。なんだって。あ、そうだ、悟空さん、ベジータさん、ポタラ、海王神様から預かってきたんです。俺が奴を引きつけます。その隙に、
の二人の激突は。おのれ。大丈夫か、トランクス。はい。お前は離れていろ。まだこれほどの相手がいようとは、貴様のような奴をぶち壊すことこそ俺の喜びよ。こいつは面白くなってきやがった。海王拳。トランクス、しっかり。それにしてもすごい気だ。悟空さんたち大丈夫かしら。もっともっと高まれ、上がれ上がれ、最高を超えた最強のエネルギーだ。手で葬られる栄誉をやろう。まさかあれは。はじけて待たれ。なんてデカさなんだ。くそ、力を使いすぎたか。
けぼどめ。なんだ。クソ、力を使いすぎたか。奴の尻尾を切るぞ。俺に命令するな。くれるじゃないか。おっと、調子に乗るなよ。なんてやつだ。もっとやれ、もっと戦え。ここまでやれとは言ってないよ。君たちはエネルギーさえくれればいいんだ。教えてあげなきゃいけないね、ケロウどもが。我が尻尾に触れることすらできまい。悟空さん！悟空さん！カカロット！20メーター。
おめはフュおい壊すな貴様かお前を制御するなに なさって閉じろあんなことが できるなんてさあ戦いを続けるんだ戦う相手はお前だダメダメ戦うのは君たちだけさあの野郎何を企んでやがるおめえの相手はオラだその赤い髪貴様はじゃないか。誰だ？誰がやった？どこのどいつか知らんが
いい度胸だ。誰でも構わぬ。俺の相手になればだが。父さんが二人タイムパトロール。貴様たち、そこのカカロットを連れて逃げろ。来い。俺はまだ暴れ足りぬ。戦え。何？こいつを使うぞ。合体嫌いだったろ。今回は特別だ。か。君たちか。僕の実験室を壊したのは。来たか冬。おめえの計画はもうおしめだ。君たちはやりすぎた。これじゃ計画が台無しだ。罰を食らえ。動けるんだ。おめえを捕まえるのは俺たちの任務だ。オラが霧をつける。発動身勝手の極意。
この俺まだくたばってなかったか。戦え、俺と戦え。目的は達したようだ。彼らはもうじき復活する。これからが楽しみだ。感謝するよサイヤ人たち。貴様逃がすか。しまった、ヒューの野郎は後だ。まずトランクスたちを逃がす。はい。
ます。クライマックス。韓国惑星の崩壊で荒れ狂う風、悟空も覚醒、身勝手の極意。さあ君だけのドリームチームでドラゴンボールの世界へと飛び越え、映画ドラゴンボールスーパーブロリーと超連動、最強戦士ゴジータ参戦、キャンペーンカードも盛りだくさん。スーパードラゴンボールヒーローズユニバースミッション5弾好評稼働中。韓国惑星の崩壊はさらなる激闘の幕開け。次回スーパードラゴンボールヒーローズザマスが復活、宇宙騒乱編開幕。絶対見てくれよな。じゃあな、こっちの宇宙のオラ無事だといいんだが。悟空さんならきっと大丈夫です。うん、第六宇宙の海王神、何があった？第六宇宙に正体不明の敵が襲来、現在交戦中なのです。何？破壊神はどうした？シャンパ様はじめ破壊神の皆さん、禅王様のとこにお呼ばれしてるけど、全然連絡取れねえっつーの。父さん、海王神に向かって何をする？その敵とやら俺が始末する。
わかった。暴れたい気分なんだ。聞かないよ。君のことはインプットされているんだ。ちょっと聞いたよ。まだもっとひざまずいてもらうわ。第七宇宙師匠、うがいないぞキャベ。はい、その方は息子だ。新しいのが来たよ姉さん。いい暇つぶしになればいいけど。へえ、俺たちが相手だ。第七宇宙を狩るのはまだ先のつもりだったが、こやつらは。ん？そうか、君は彼らを知っているんだったな。だが今は待て。人間め。まあ待て、禅王を倒すまでに会わせてやる。
しめそうね。さあ、面白くなってきた。そろそろやろうか、姉さん。私も同じこと思ってたわ、オレン。何を企んでやがる。あの人でも苦戦するとは、すげえ敵が現れたみてえだな。次回スーパードラゴンボールヒーローズ最強最悪の戦士襲来、壊滅する第六宇宙、絶対見てくれよな。